はい、こんばんは。こんばんは。夜になりましたんで、この植物わかりますか？なんか特徴ありますか？いろいろあります。この目がでっかかったりさ。あと、横みたいなのもちょっと面白い。こういう植物。まあまあ。深くは説明しません、はい、でこの植物青玉と言います。まあ、野球のバットなんかでね、ほうほうほう使ったりするみたいですよね。うん、でこれもう一個特徴があって、はいはい、パッと見枝だと分かりづらいじゃん、はい、でもね水につけると、はいはい、ある特徴があります。まあ、これ青玉以外でもあるんですけど。え、そうなんですか？青玉以外でもそういう特徴のある植物はあるらしいです。まず水につけます。はいはい、全部つけてやれ。はい、つけました。何も分かりました？分からないです。でしょうね。うん、何にもなんかこう出てきてるとか何もないです。ネバネバしてるとか。違い分かる？ん、こっちただの水、こっちただの水、こっちは青玉入りつけたやつ。これじゃ分かんないですね。ですね、分かんないですよ。はい、でこれ電気消しますよ。はい、で紫外線ライト、うん、そんなすぐ変わるんですか？ん？ちょっと待って、それはライトの。ほらこっち見てみ、ただの水の方。ただの水の方あんまり変化ないでしょ。わかんねえ。こっち見てみ、なんか光ってる。すごい、ほら綺麗じゃない？上から見てみ、なんか綺麗ね。蛍光の液体が出るんですよ。樹液というかわかんないんですけど、綺麗でしょこれ。ほら全然違う。ね、違うでしょ。うん、ほら幻想的な色になるんですよ。確かに綺麗。これなんかおしゃれだよね。おしゃれ、ね、おしゃれが俺にはよくわかんないんだけど。うん、何でもおしゃれって言っときゃおしゃれや。バカだな。あんまそういうこと言っちゃダメか。失礼失礼。カットしておきます。でこれですね、はいはい、実は紫外線ライトで反応するんですね。ですね。つまりこれ蛍光ペンになると。おお、なるほど。いいかね、いいかね。なんでもこうやって紫外線ライトないと普通の色だね。そう、紫外線ライトないと透明なんですよ。でも見て、ほら全然違うと。綺麗でしょ。なんでだろう、不思議。不思議でしょ。でこれ蛍光ペンになると。それ写していいの？内緒？いいよ、写して。みんなわかります？なんて書いたか。富山型って書いてる。や、ぎ、山、山木ぬ。いきますよ、はい、ボケる。おお、山木ぬって書いてある。なぜ山木ぬ。一時違うんですよね、あなたと。そうね。綺麗に出てるでしょ。綺麗に出る。あ、これすごいでしょ。あ、これね、あ、実物の方が綺麗だわ。画面越しだとあれだわ、微妙だわ。綺麗でしょ。綺麗だわ。綺麗に出るんです。これ綺麗。写真撮ろうっと後で。ここずるも、ここも綺麗でしょ。もうこっちも綺麗。面白いですね。つけるところ色が出てきましたね。わかんないづらい。こっちまだちょっとしかね、うん、ほらこれは綺麗だよ。ほらちょっと下からやってみる、うんうん、こぼさないでね。よくわからない、うん、落ちたところもほら樹液が落ちたとこ。あ、なるほどね。なんか面白い。すげえ、樹液が落ちたところとかすごいよ。ということでですね、こういう秘密の暗号文が書けるんですね。はいはい、これ乾かしても多分残るってことですよね。成分が残ってればいけると思いますね。へー、面白い。面白いっしょこれ。へー、へー、へー、すげー、綺麗に出るんですね。うん、出ますよ。すごい。という感じで、この青玉っていう木はそういう遊び方ができる。めっちゃ楽しい。他にもあるかもしれないね、こういう特性を持った植物が、うん、皆さんの身の回りでも試してみるといいかもしれません、うん、ね。まあでも触って毒のないやつをね。あ、もちろんです。あのかぶれるやつ、漆なんかは触るとかぶれるし、うん、魚畜刀なんていうのは食べるとも、もちろん毒だしね、うん、そういうのもありますんで、ちゃんとその種類分かって安全だっていうものを。そうね、それがいいかもしれない、うん、ということで、最後にじゃあ私の方からもう一つ書いておきます。じゃあこれはちょっと写さずに。
何を書いているんでしょうか。何を書いているんでしょうか。きっと分かりやすいことでしょう。はい。なんか垂れてきた。やだ。終わり。なんか垂れてる。はい。終わります。ありがとうございました。これからもですね、いろいろ植物関係やっていきたいと思う、まあ、思いますんで、はい、チャンネル登録。ザーって。なんかすごいことになってるわ。いいねボタンとチャンネル登録お願いします。以上です。お疲れ様です。